はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、またしてもエチゴビールということで。エチゴビールの、ビアブロンドという、ビールです。麦芽100%の、全国第1号地ビールということで。今回の、ビアブロンドというのは、芳醇な、ホップの香り。ビアブロンドは芳醇なホップの香りが特徴のイングリッシュタイプのビールです。イングリッシュタイプ？ビターホップのドライな苦味とアロマホップ、エール酵母の特有のフルーティーな香りのハーモニーを楽しみくださいと。イングリッシュタイプってなんだ？英語タイプ？英語？アルコール度数5%です。イングランドタイプかな？英国ってこと？イングリッシュタイプって何？英語タイプってどういうこと？またエチゴビールでググります。あ、すごい。色が濃い。色が濃いですね。エチゴビール。今日のつまみは、マイクポップコーンの関西の味ということで、関西風だし醤油味です。これがね、60円ぐらいで売ってたんで買ったんです。醤油だし、だし醤油だ。これだし醤油だ。缶ビールのビアブロンド。結構苦いタイプのビールということは書いてありますね、ここにね。結構苦いらしいです。ペールエールより苦いのかな。ペールエールよかは苦くないのかな。てか、ペールエールねえじゃん。缶ビールだとペールエールないのか。マジか。瓶じゃないと、ペールエールは売ってないみたいですね。あらら。あららら。飲んでみたかったのに。まあ、いいか。そんじゃ、乾杯。これは、前回の、ピルスナーよか、口当たりはね、苦くはないんですよ。パンチが効いてはいないんですが、喉の奥に残る感じの苦味がありますね。そして、香りがちょっと、香り、ピルスナーの方が香りが良かった気がするけどな。それなりにコクありますね。これ美味しい。ピルスナーが美味しいです。どれどれ？
あなたの知らないビールの世界。これはピルスナーじゃない、あ、ペールエールだと思うけどな、これな。多分。あ、イングリッシュペールエールじゃないか、これ。エチコビールの。ビアブロンド。あ、これアメリカンペールエールだった。うん。うん。なるほどね。ね、エチゴビールだと、エチゴビール。やっぱペールエールはね、これも一応ペールエールなんですけど、アメリカンペールエールらしいです。で、エチゴビールのペールエールは、あ、でも缶も売ってんじゃん。ペールエール。あら。ペールエールは、イングリッシュペールエールという分類らしいですね。イングリッシュペールエールってのは何なんだ？大体。まあ、いいか。バイゼン。エチゴビールバイゼン。うん。これ美味しいですね。うん。ていうかね、正直プレミアムビールで、じゃあ地ビールか。地ビールでね、まともに売ってるのがね、エチゴビールぐらいなんですよね。イオンで売ってるパターンでいくと。うん。もう、イオンじゃなければね。結構売ってるんですけど、でも値段がね、手頃で、なおかつ日本の地ビールだと、なかなかね、外国のペールエール、地ビールはね、高い。500円とか普通にする。高いんだと600円、700円。高すぎねんじゃん。だから値段が安い。まあ、300円以下だな。そんぐらいの。んで行くと、やっぱ、手に入りやすいのがエチオビールなんだよね。で、あらかた買ってきたんですけど、エチゴビールは。まあ、あらかたといっても、あと一つぐらいしかないんですけど。あと、スタウト。を買ってきたんですが。間違えた。スタウトを買ってきたんですよ。確かにピルスナーよか苦味は弱いね。うん。ピルスナーはやっぱ苦ってきたもん。結構。ああ。
でもやっぱコクがないのかな。この人よう分かってるわ。やっぱり。でもやっぱりあれだな。恵比寿には、かなわんな。うん。地ビールは地ビールなんだけど。越後ビール、地ビールだけど、やっぱりでも恵比寿の方うまいもんな。さすがだわ。うん。前回のピルスナーは結構、恵比寿に似てたんですよね。うん。でも甘みがないんですよ、こっちは。あんまり。ピルスナーの方が甘かった。だけど苦かったんですよね。不思議なもんで。ピルスナーは甘みもあり、苦みもあった。こちら甘みはないです。うん。かといって苦くもそこまでない。若干苦味は残るけど、そこまででもないですね。うん。中途半端ですね。うん。で、香りがどうかっていうと、ぶっちゃけた話、香りも大して良くない。いまいちわからない。うん。うん。でね、ここのね、俺が見てるこのあなたの知らないビールの世界の人は、このビアブロンドに関しては、四つ星をつけてるんですが、この人はね、やっぱよくわかってるんですよ。華やかなホップのアロマがよく効いてる。ライトボディで細かい炭酸にほんのり柑橘系の香り。苦味も弱く飲みやすい。甘みがあればチューハイっぽい。って書いてあるんです。全然わかんない。アロマのホップがよく効いてるとかわけわからない。柑橘系の香りがするっていうレベルなんです。個人的に言うと。あ、本当ですかって。これ柑橘系なんだっていう。個人的には微妙ですね。こちらは。ピルスナーの方がうまかったな。ピルスナーの方が。やっぱり。ピルスナーの方がうまかった。この人ピルスナーも四つ押しつけてますけど。ちなみに、エチゴビールだと、スタウトと、ペールエールが、5つ星つけてますね。それ以外ほとんど、4つ星とかですね。確かに、わかる人には、この、アロマのホップの香りがすごいんだろうな。確かに、ホップの香りは、するはするんだけどさ、ピルスナーに比べて、具体的にどう違うのかっていうのが、具体的にっていうか、なんか、何がアロマのホップなのか、の香りなのかっていうか、いまいちよくある。まあ難しいですよね。飲み比べでもしない限り、わからん。わからんというか、
違いはわかるんだけど、どういう風にどう違うのかっていう。もう表現できない。パターン。これがこう、あ、これがアルマのホップだわーって。あ、これアルマのホップの香りですね、とか。そういうパターンですよ。分かってる人の会話の場合。だから、あ、これアロマのホップで、こっちはちょっと、ピルスナー側のね、香りで、これペールエールの香りだな、とか。もう意味不明だ。でも、確かに通常のビールと、このエチゴビールの、違う。エビスとは全く違うっていうのは分かったね。このビールとエビスビールは全く別物です。香りが。味が。というか香りだな。別物です。どっちがどう別物かっていうと、こっちは一般的なビールなんですよね。でも、ピルスナー、エチゴビールのピルスナーと、エビスビールに関しては非常に、あれは独特な、味のするビールですね。うん。だからこっちはね、一般的です。なんか、見た感じ、そのピルスナーって書いてあるから、一般的じゃねえかって思うけど、実は違うんですね。ビアブロンドの方が一般的です、こっちが。うん。だから、俺みたいに、なんか、新しい発見みたいなの。通常のビールが飽きたから、もうなんか、ネタになるような味が欲しいっていう人は、これは買っちゃダメですね。絶対ピルスナーの方がうまいです。うん。ただし、ピルスナーよりはエチゴビールの方がうまいです。うん。まあ、そこは多分個人差があると思うけど。うん。一般的には多分あれなんですよね。エチゴビールの方がやっぱり安いから。エチゴビールが、値段220円ぐらいか。え ?200 円ぐらい買えるか。ですからね。こっち280円ぐらいしますから。そう考えるとやっぱり、ね。エチゴビールの方がうまいんですよね。多分。まあ味は値段に比例しませんけど、かといって反比例もするわけでもないわけだからね。まあそこはあれですよ。まあ個人差がある。これあんまうまくねえな。関西だし醤油。通常のあのさ、バター味がいいわ。うまくない。うまくないっていうか、うまくもなくもないんだけど、少なくとも、そこまででもね。でもやっぱり夜な夜なエールはうまかったな、これな。うん。あ、この人三つ星つけてる。夜な夜なエール。三つ星だって。うえ、うまいか。やっぱ、違うな。いろいろと。夜な夜なエールうまかったな。
多分俺今まで飲んできたビールの中で一番うまいかもしれない。夜な夜なエール。いや、それは嘘か。ギネスだな。一番やっぱギネスだな。ギネスの2番目ぐらいだね、これ。夜な夜なエール2番目ぐらいにうまい。多分。俺が飲んだビールの中で。おそらく。2番目か。もしくは俺が飲んだ、あの伝説的な、あの、なんだっけ、忘れちゃった。もしくは3番目だな。あの、札幌のさ、なんだっけ、札幌の、また忘れちゃった。ちょっと札幌でググろう、この。この人多分飲んでるかもしれない。飲んでなかったー。あの、俺が初めてびっくりしたうまさの。なんだっけ、札幌の。いつもこの名前忘れるんだよな。札幌の、なんとかかんとかっていう名前のビール。あれうまかったなぁ。札幌のね、なんだっけ。あれ札幌だったっけ、そもそも。札幌だったよなぁ。あれ？なんか不安になってきた。アハヒではない。すごいなった。アサヒじゃないよな。あれ、業務用商品なんだよ、確か。ないし。あれ、朝日じゃなかったっけ？まさか。まさか。朝日じゃなかった。朝日、違う、朝日だね。札幌か。札幌じゃなかった。札幌、朝日、サントリー、キリン。キリンだったっけ？あ、なんかキリンだったような気もしてきた。ググってみる。いつも忘れるんだ、これ。あんなにうまかったのに、名前が思い出せない。なんか微妙なんだよな、名前がな。違う。微妙なんだよ。あ、ブラウマイスターキリンだった。ブラウマイスター。これ覚えられないでしょ、この名前。パッと出てこないんだよね。このブラウマイスター多分2位なの。多分。個人的に。個人的にこれが2位ですね。ブラウマイスター。3位が、夜な夜なエールかな。衝撃を受けた。衝撃を受けたこのキリンブラウマイスター。これはもうね、店でしか売ってないらしいですね。樽生しか。樽生しか売ってないらしいんで。うん。缶では売ってないらしいです。で、ちなみに、このブラウマイスタービールはですね、麦 100% ビールではありません。麦茶は。麦芽か。うん。麦 100% ではないんですよ。麦芽、ホップ、米。米も使ってる。ちょっと待って、キリンだったら、さっきのあなたの知らないビールの世界で、キリンでググれば出てくるかもしれない。あ、あった！四つ星か、この人。
この人四つ星か。管理やってくれればいいな。グランマイスター。めっちゃうまかったね、これ。何度も言うけど、俺の動画で。俺の動画で何度も言うけどさ。めちゃくちゃうまかったね、これ。マジで。このブラウンマイスター。まあ、今飲んだらどうかわかんないけどな。今飲んだらどうかわかんないけどなっていうのは、結局、噛んで出してるときは、それなりにほら、噛んで出せたわけですよね。でも今は噛んではなくなってるわけだ。ということは品質が落ちた。つまり、もうその品質、高品質を保っていられなかったから、もう無理だと判断して、もうサウナマだけにしたとか、考えられるわけです。だからまあ今更、噛んで、まあ出すってことはまあない。で、タルナマを飲んだとしても、まあ昔の品質と同じかどうかというのは、謎ですからね。どうでもいいんだけど、このさ、ポップコーンのさ、このめちゃくちゃ硬い部分もあるじゃん。これ何なの？柔らかいっていうか、硬い部分ないやつもあるじゃん。で、悪いやつ当たるとめっちゃ硬いのに当たるんだよ、これ。むちゃくちゃ。まあ、そういうことで。これ四つ星だな。まあ。ビルスナーのうまいっす。ということでご視聴ありがとうございました。